白蘭の歌は、東方映画、満州映画協会制作、1939年公開の、日本、満州国合作の国作映画、及びその主題歌である。映画の主演は、長谷川和夫、リコ蘭、ラン、キリリツる。原作は、久米正夫。主題歌、白蘭の歌は作詞、久米正夫、作曲、竹岡信之、歌唱、伊藤久夫、二葉明子。 昭和14年、東方映画と満州映画協会の合作で制作された国作映画。原作は、久米正夫が東京日日新聞と大阪毎日新聞に連載した新聞連載小説である。長谷川和夫、李光ンの主演による大陸三部作の第一作目。満州を舞台に、 長谷川和夫扮する満鉄の正装技師と、李光乱扮する満州の不豪の娘のラブロマンスを描いた恋愛大河ドラマ。満鉄の技師、松村康吉は、満州の不豪の娘、李由紀香と恋仲だったが、共産主義を報じる由紀香の重慶、帝子分はそれを苦々しく思っていた。そんな時、康吉の実家が莫大な借金を抱えることになり、 それを返済するため安吉は満鉄を退社、弟徳夫と、その婚約者京子と共に、満州の開拓村に移り住む。雪川か安吉から、手紙が来ないのをいぶかしみ、開拓村を訪れるが、京子を安吉の妻と誤解して去る。日本人に騙されたと思った雪川は、重慶死分の勧めで、抗日軍に入るが、実は二人の手紙を途中で止めていたのは、 自分の策略だった。やがて、六甲橋事件が勃発。満鉄に戻って、鉄道建設現場にいる安吉を軍師として訪ねた、ゆきは、事の真相を知り、深く反省する。そこに、抗日軍の攻撃が行われ、戦いの中、安吉とゆきは共に鉄道を守って戦い、命を落とす。昭和14年公開の国作映画、 白蘭の歌の主題歌。久米正雄の詩と長大かつ流麗な前奏が美しい。同じく主題歌として、愛し、あの星がある。映画では、タイトルバックに、愛し、あの星が歌われ、白蘭の歌は、安吉らが、満州の開拓村に、馬車で向かうシーンで流される。愛し、あの星は、リコーランも、持ち歌としているが、レコード会社の関係で、レコード版の歌唱は、 渡辺浜子である。リコーランは映画の中でホーリー純在来と工場の月を歌っている。ありがとうございます。